どうも、ヨタです。今日はキーボードマウスを買いました。で、僕はコントローラーでやってるんですよ。で、今回はキーボードマウスでやりたいなと思って買いました。じゃあ開けていこう。よいしょ。アウチ。すげえな。すごいですね。ボタンが丸いみたい。よっ。で、黒板はこうなってる。開けていこう。開け口はなんかすごいやつ。すごいですね。ほら。キーボードマウス。すごいですね。見えるかな。大丈夫ですか？じゃあこれを取ってもう一回見せたいと思う。丸くないんだ。いいね。このマウスはいいマウスだ。このパッドはいいパッドだ。配線がつながってる。ここにつなげるやつなんですよ。で、あとマウスね。マウス結構いいね。俺とちょっとぴったりだね。いいわこれ。で、本体ですね。スペースでかいの？ダブルで進む。いいよ、早く。撮ってるよ。撮ってるの？なんだって準備。はい、ちょっと接続したいと思います。じゃあちょっとプレステがね、プレステで動くか動かないかをマウスでこれ合ってます。こうだ、オッケー。一回コントローラーで見えないの？どうなってんのこれ。まあいいや、マウスつけてみる。お、光った。で、こっちは接続されたこれ。どっか電気あるんじゃないのかなこれ。だけど一応接続されてる。さて、一回パッドで一回設定を見ましょうか。設定でこれだね。前右 AS、ダブルで電力いいんじゃない？メモドってどうやって一回ちょっとパッド使いながらスティーマーを使ってサガムは S で色がある。変数 M と Bを押してみましょう。今大体使えるのが本当だ。うまい。ベルキューブ。待って、すごくない？出てきた。すごい。今ちょっとすごいね。下のテレビでやってみたいから、下のテレビはワーク。
じゃあ自分の部屋に来ました。ちょっと後ろ開けるね。はい、じゃあまあせっかくフォートナイトやっていきたいと思います。空もちょっと見えないかな。ちょっと北の方が見えてる。まあ一応僕のパッドだけパッドじゃないキーマだけ見せます。ちょっと画面は途中から見せよう。すごくない？キーボードマウスカップ。はい。一回クリエイティブで練習します。先に筆だけ。いや、この人実は動画見たんだよ。おっと、一直線やった。ついていけばね、導いてくれる。動画見たんじゃない？これ動画であったんだよ。あ、よし。ここに行くだけ？むずっ。撮ってんの？うち？違う、ついていってみよう。難しすぎやろこれ。うわ、行ったのになんかドアあるよ。すげえ楽しい。なんか今動画撮ってるみたい。はい、ちょっとパッドでやったんですけど、まあこんなところにしとくか。今日の動画が良かったらチャンネル登録、グッドボタンよろしくね。バイバイ。